早稲田アカデミーの大学受験が落ちてますからね。継続こそ全てだから、結果が全て数字で語れです、うん、はい。それ一流に仕立てれば、いや、めちゃめちゃかっこいい仕事になるでしょ。尊敬する人だよね。 YouTube 始める前と後で変わってるんですよ、実は。皆さんこんにちは、教育百科店のキャノと申します。今日ですね、昨日自己紹介動画っていうのをあげたんですが、そちら見ていただけると非常に嬉しいんですけども、それに加えてなんですけど、僕のそのパーソナルな部分に関して、視聴者の皆さんライブで質問をたくさんいただきましたので、それを今からマネージャーに言ってもらって、僕が答えていくっていうのをやっていきたいと思います。誰からの質問か、必ず言ってください。たけたけさんと岡部さんからで、座右の銘は？座右の銘ですね、これ変わりました。 YouTube をやる前と後で。やる前は人事を尽くして天命を待つでした。要するにやることやって、あとは待ってようぜって感じですね。今は継続は力なりです。やっぱ YouTube っていうのは、人事を尽くして天命を待つっていうスタイルはダメ。継続こそ全てだから、やっぱりちょっとその辺は座右の銘は変わってきたのかなっていうのはあります。だから現場時代は結構人事を尽くして天命を待つ感は強かったんだけど、やることをやって自分が満足したら、あとはもう運に任せようぜって感じ。今はもう本当にちゃんと毎日継続してやるっていうのが、座右の銘ですね。もう一個岡部さんからで、好きな名言は？まあこれ名言かどうかわかんないですけど、僕は結構結果が全てって思ってるタイプです。結果が全て数字で語れです、うん、はい。ゆずはちゃんから、好きな四字熟語？一石二鳥。俺は効率的にこれやったらあれもこれも回るみたいなの好きだから、割と的を得てるかもしれません。一石二鳥は。太陽パワーさんから、このチャンネルの目的と目標？目的は塾講師のビジネス感を上げることによって、塾講師を世界一かっこいい仕事にすることですね。だって先生としてはみんな一流なんだけど、ビジネスマンとして4流とか3流が多すぎるから、それ一流に仕立てれば、いや、めちゃめちゃかっこいい仕事になるでしょっていう。先生としてもビジネスマンとしても一流なんだったらね。でもそれが目的ですよ。そのビジネス感を鍛えるための動画ではあると思います。目標はとりあえずだけど、やっぱ数字で語るんで1万人ですね。今年は一応5000って言ってますけど、まあ5000はもういきそうかなって感じはしてます。 TO さんから、塾講師になった理由？これ昨日の動画でも喋ってますけども、河合塾名古屋校で浪人してた時に出会った英語の高木先生っていう方があまりにもすごかったんで、その先生に感化されて教員一家で育ってきましたが、英語の塾講師とか、まあ、いずれ予備校講師になりたいっていうふうに思って塾の先生になりました。沢田さんから、目標？2回目ですねYouTube の目標じゃなくて、それ以外の目標にしましょうか。僕はね、まあ、YouTube 通じてではあるんだけど、やっぱね、塾のコンサルやってのすげえ好きなんですよ。僕今塾のコンサルね、結構ね抱えてるんですけど、僕塾のコンサルやってる時って忙しそうだけどさ、不平不満全く言ったことないと思うんだよね。家で忙しそうにしてる時はあるんだけど、割と楽しそうにやってない？楽しそうにやってる。そうなんです、好きなんで。塾のコンサル案件をやってで成功させて、卒業してもっと金額上げて、また新しいコンサル先受注してってやってって、自分の価値も上げていきたいし、価値提供できるコンサルの度合いも上げていきたいかなと思ってます。ゆうきさんから、尊敬する人、理想の大人像、上司像、部下像とか？尊敬する人だよね。 YouTube 始める前と後で変わってるんですよ、実は。 YouTube 始める前っていうのは、僕がいたブラックな企業にいた先輩だね、はすげえ尊敬してましたね。一時期喧嘩してたんですけど、平野は得意なものがあるし、得意なものに挑戦していくのもいいと思うんだけど、できないこともいっぱいあるじゃんと、そういうのを磨いてった方がいいと思うんだよねっていう感じで、その方は多分僕のことを本当に思って言ってくださったと思うんですけど、お前が YouTube やってもお前の弱みは何一つ、埋めていくことはないぞと、埋めていかれることはないぞみたいな、感じで言われて、正直 YouTube をやるのは、平野にとっていいこととは思えないみたいな風に、言ってくださった方も、いらっしゃいましたね。さっき和解しましたこれ言ってなかったね、絶対で、知らない人もいますよ。実は和解しましたからね。ですね。で、 YouTube 始めた後なんだけど、僕のことを可愛がってくれてる人って結構たくさんいるんですよ。皆さんも知ってますよね。だからちょっと特定の人、この人だけみたいな風に表現するのはちょっと厳しいです。会ったことない人で言うと河本さんです。ワンズさんから、好きなミニオン？シュワードですね。
唐揚げさんから、塾業界以外で迷った就職先。新卒の時は塾業界以外受けてません。で、これ前の動画で言ってますけど、一回だけ言ってますけど、僕は早稲田アカデミーの大学受験が落ちてますからね。ってのがありますね。新卒の時はそっかな。で、中途採用の時は、一応、コンサルを受けてます。アクセンチュアの二次選考で滑りました。アクセンチュアもいっぱいあるんですよ。IT とか戦略とかあるんだけど、僕アクセンチュアの一番難しい戦略を受けちゃったんだよね。で、落ちました。たけたけさんから、なぜエージェントに転職したのですか？人事部で仕事をしていたってのがあったんで、やっぱ人に興味があったってのはありました。で、新卒採用しかなかったから中途もやってみたいなってのも少しあったんですよね。営業ゴリゴリの世界なんで、そこで結果出してみたいなっていうのはあったんで、そしてご縁のある会社さんもあったんで入りましたって感じですね。岡部さんから、信長、秀吉、家康、どのタイプ？これね、結構変わってて、管理職になる前は信長で、管理職になったら僕は完全に豊臣秀吉だったと自分で思う。で、最近は家康みたいなところもありますね。使い分けてますね。はい。ワンズさんから、好きなハーゲンダッツ。これはね、全部好きなんだけど、やっぱり原点に立ち返るバニラ。グリーンティーとかストロベリーとかチョコレートとかって、他にもうまい会社あるのよ。アイスクリーム専門のお店とか行けば、やっぱね、ハーゲンダッツクラスのうまいグリーンティー、ストロベリー、チョコレートってあるんだけど、ハーゲンダッツクラスのバニラってないんだよね。だから結局原点に立ち返って、いろんなものに浮気するんだよ。浮気するんだけど、結局最後バニラですね。唐揚げさんから、一日の過ごし方。ちょっと皆さんに羨ましく思ってほしいんで、羨ましい感じのやつで言いましょうかね。まあコンサルタントとして忙しくなかった頃ですね。奥さんの給料で生活してた時は、まあ昼ぐらいに好きな時間に起きて、撮影して編集して、ゴロゴロしてました。3時間ぐらいかな、働いてたのはね。最近はコンサルがあるんで、午前中に間違いなく起きて、午前中に家出て、昼からミーティング打ち合わせして、帰ってきて撮影して、まあ編集は任してますけど、その隙にコンサルの仕事とか、あと、まあ、あんまり深くは言えないんだけど、広告の運用もできるんで、緻密な作業が必要だったりするんで、そういうのもやって、で、夜ふーってなった瞬間に、あ、ライブでもやるかで、やってライブやってって感じなんで、最近は動いてる時間多いですね。でも結構充実してますよって感じです。まるっきり一日休みってのはないんですよ。多分一日YouTube のことも何にも考えずに、何にも仕事しなかった日ってのは、もう YouTube 始めてから一回もないと思います。じゃあ最後です、ゆずはちゃんから。はい。好きな芸能人は？ラウル。はい、というわけで、お疲れ様でした。ありがとうございました。昨日の動画と今日の動画でいろいろ見てくれたら、僕のことよくわかるんじゃないかなと思うんですけど、また、そうだ、次、じゃあ、まあ7500人ぐらいになったら、4分の3ってことで、目標値の、また自己紹介100やりましょうかって感じで、いきたいと思います。質問くださった方、ありがとうございました。じゃあまた、明日からの普通の動画出ますので、よろしくお願いします。お疲れ様でした。ありがとうございました。